シルバーのアイシャドウを目頭から目尻まで細く入れます。ブラウンのアイシャドウとダークブラウンのアイシャドウを混ぜて目尻から黒目までの3分の1に入れます。先に引いたシルバーのラインを消さないように目尻部分を太めに入れます。茶色のアイシャドウで引いたラインに沿うように下まつげを黒目の下につけていきます。目尻はアイラインの一番下に沿わせ、下まつげから少し離してつけます。目頭はまつげの生え際に沿うように持ち上げてつけていきます。下つけまつげを目から少し離してつけるとナチュラルデカ目になれるよ。